はい、グレースアップしていきます。こちらのこのベアリングにね、まず最初に軸に塗っていきます。はい、そしたらこのベアリングにも塗って、このクラッチきれいにしていきます。マイナス結構汚れがすごい溜まってますね。